これは荒株釣れますよ。うん、下まで落として。おはようございます。ちっちゃいベイトがいっぱい入ってるよね。なんかちっちゃいうん、小魚がいっぱいいますよね。なんか白いアジの餌になりそうな。マジですね。それはヤリイカなんかね。なんやろね。風に挑みよる。
釣れましたで。釣れたおった。うん。まあそんな大きくはないけどね。持って帰れるサイズやね。うん。あら、ジグじゃないんすか。ああ、それで荒株狙うの。うん、来た来た。いや、ちっちゃくなった。ハグハグすごいね。これボトムステーしとっただけよ。やったー。